バスを降りれば、から松林、塩気の降りた白いレストラン、秋の避暑地で出会う人は皆、なぜか目を伏せて、なぜか目を伏せ歩きます。コスモスの花は今でも咲いていますか？あの日の二人をまだあなたは覚えてますか？愛されなくても最後まで望みを捨てずにいたかった。右は越後へ行く北の道、左は木曽まで行く中山道を続いてる。コスモスの道があなたにかけた一つの季節、優しいシビは帰らないけれど、愛の思い出そっと取り出して、この胸に温めて温め直す私です。コスモスの花は今でも咲いていますか？心の支えを今一人で訪ねてきたの。愛されなくても最後まで望みを捨てずにいたかった。右は越後行く北の道、左は木曽まで行く中山道を続いてる。コスモスの道が、はい、こんばんは。今夜はね、コスモス街道を歌いましたね。今日は、ね、仕事遅くなっちゃったからね、まあ明日からだよね。まあでもまだ1位まだどこだ、比較的早いね。じゃあ次これ行こうか。次はもう一曲だけでも、じゃあライブ配信ね。じゃあ YouTube で生存確認、やっとおしまい。うん、20ぐらいに終わるかな、今日はね。20ぐらいにはね。うん、ちょっと待って、あろう。比較的早かった。あ、電車がなくなっただけだね。葛飾の生存確認。2023年。10月。12日に、木曜日にはね。これ以上何を失えば心は許されるの？どれほどの痛みならば私も一度君に会える。 One more time 季節よ移ろわないで。 One more time ふざけ合った時間よ、食い違う時はいつも僕が先に折れたね。わがままな性格がなおさら愛しくさせた。 One more chance
遠くに足を取られて、ワンモアチャンス、次の場所を選べない。いつでも探しているよ、どっかに君の姿を。向かいのホーム、路地裏の窓、こんなとこにいるはずもないのに、願いがもしも叶うなら、今すぐ君のもとへ。できないことはもう何もない、すべてかけて抱きしめてみせるよ。寂しさ、紛らすだけなら、誰でもいいはずなのに、星が起きそうな夜だから、自分を偽れない。 One more time、 季節よ、うつろわないで。 One more time、 ふざけあった時間よ。いつでも探しているよ、どっかに君の姿を。交差点でも夢の中でも、こんなとこにいるはずもないのに、奇跡がもしも起こるなら、今すぐ君に見せたい。新しい朝、これからの僕、言えなかった好きという言葉も、夏の思い出が回る。不意に消えた鼓動、いつでも探しているよ、どっかに君の姿を。明け方の街、桜事情で、こんなとこにいるはずもないのに、願いがもしも叶うなら、今すぐ君のもとへ。できないことはもう何もない、すべてかけて抱きしめてみせるよ。いつでも探しているよ、どっかに君のかけらを。旅先の店、新聞の隅、こんなとこにあるはずもないのに、奇跡がもしも起こるなら、今すぐ君に見せたい。新しい朝、これからの僕、言えなかった好きという言葉も、いつでも探してしまう。どっかに君の笑顔を。急行待ちの踏切あたり、こんなとこにいるはずもないのに、命が繰り返すならば、何度も君のもとへ。あって欲しいものなど、もう何もない。君の他に大切なものなど。はい、こんばんは。今夜はね、ワンモアタイム、ワンモアチャンスを歌いました。今日はね、お仕事遅かったんでね、街だからですね、こんばんはね。はい、いつものようにさりげなく、生存確認の一環として、こんな風に動画アップしてます。はい、こんばんはね。今日は2023年10月の12日、木曜深夜、どうも。シルバーさん、どうもね。今日はワンモアタイム、ワンモアチャンスね。下手くそでごめんなさいね。無縁ボスがわかんない。もう歌はしまい、今日遅いからね。遅いってまだ今日1に回ったとこだ。比較的早かったね。あ、瀬川さん、こんばんはね。歌はおしまいでしょうね。町だからだからさ。で、今日のお夜食はね、麺職人。麺職人の濃厚担々麺。これは、やっぱ担々麺だからね、液体スープ、後入れなんだね、これね。後入れ。液体スープ、火薬出す。火薬入り粉末スープを入れて熱湯。蓋をして、4分後、液体スープ。で、言わなかったら飲まないって。別に風邪、よほどしてる時ぐらい飲まないよ、風邪。まず飲まない。風邪って、病院行った場合はね、病院で出す飲むけどね、ほとんど。よほどひどい時は僕病院行くんだよね。で、病院行けば何回か出してくれるのね。だから、風邪薬買わないね。そういうのね、今僕ね。これ、ノンフライ。今、駅前のグルメシティで安かった、この特売で。これがトイレなんだね。それじゃあ、からか、くふん、かんまスープ。風邪ひいてないよ、大丈夫よ。
久々これノンフライも、うん、110位ぐらいだった。確かに。これでじゃあお湯入れようか。今日はね、今日のごちそうはね、の麺職人。4分か。4分後、お湯入れて4分経ったらこれか。寝起き？じゃあな、これから寝るんだよ。今日早くていいじゃん。まだ1時回ったとこ。うん、仕事を備えちゃったから今日待ちだからね。お湯持ってくるね。歌はね、朝最初のだけ今日待ちだからさ。あんま歌えないね。一軒アパートだからね。じゃあお湯持ってこうか。内側の線、これで4分か。じゃあ4分か。じゃあできるまで1杯飲もうか。できるまで1杯。今夜はこちらサントリーのこたわり酒場の定番の味。これも焼酎だからね、これは飲みやすいよ。これ焼酎、ちゃんと焼酎杯、これ焼酎のやつ。ウォッカはちょっと味変だけどね、これこの酒飲みやすい、これ、うん。オールで聞こないじゃん。ヨガで仕事ないよ。2時ぐらいには寝るよ、もう。はい、乾杯。護身用の歯ブラシって意味が分かんない。歯ブラシは護身用なんないよね。はあ、嬉しいな。もう10月か、早いな。10月も半ばだよ。あっという間だよな。どうしようね。千葉駅変わんのかね、あれ、ニュース、なんかトピックで見て、ヤフーのとこ見たあったけどね、なかった、絶賛ニュースでね、千葉総合の中に、あれ、ね、ヨドバシカメラが入るって言ってたね、あれね、そうしたね、駅前にヨドバシカメラあんだけどね、あれ閉店すんのかな、あれな、あれ、どうなんだろうね、あれ。真空間か、あれ別館だ、あれ千葉そごの千葉駅はそごでかいんだ、あそこいくつもあってね、あれ、うん、ずん変わっちゃうね、あれね。千葉駅寂れる一方だよ、あれ三越なくなってどんどん寂しくなっちゃったな、うん、三越なくなってね、ほんと寂しくなったね。うん、コロナかかあ、でもね、ソルトさん、コロナかかってないよ、コロナは。
なんか運よく。ノーワクチンだけで来たけどさ、全然ワクチン一回も打ってないから大丈夫。そんなすげえじゃない。千葉真一はもう死んでるからね。抱けないよね、抱きたくてもね。まあ抱きたいっていう気持ちないけど、僕男だから。でも、抱きたい人も、もうあの人も死ん、この世の人間、もんじゃないからさ、抱けないよね。どっちにしろ。千葉真一さんはね。カサギキャンプ場よかったね、あれ一回行くとね。カサギキャンプ場は年末年始もやってみたあそこ。年末年始ね。ああ、でも、いや、よかったあそこ。晩年なの、年だから、年見ればわかるけどね、あれね。また聞こう。どうも、夜川さんどうもね、今日町屋から仕事遅くなったんで、今夜、こだわり酒場。モデルなんか必要ない、別にそんな。ね、メカポンさんどうもね。いないですよ。見たらしい。橋本病で知らねえな。橋本病ってなんだろう。まだ早い、今日は良かったな。1時半も、まだ1時半だとまだ、食事早い。今日待ち合わだからのんびりですよ。夜が明けて金曜。で、土曜か、電気。早いな、ほんと、ほんと早い。あっという間だ、1日。あっという間。早いからいいんだよな。もう10月半ばだもんな。鶴太郎博物館。意味がわかんないからね。鶴太郎博物館なんてあるんだろうな。鶴太郎、鶴太郎ってさ、あのがどっか行っちゃったの、あの人ね。もともと携帯模写で来たのがさ、今何やってんだろう、あれ。笑っちゃうな、あれね。あ、けーね。もともとあの、おにょ、夕焼けにゃんにゃんの司会とかやってたんだよな、あれ、お笑いタレントで。いつの頃かが、今ね、男女引きにからだな、やっぱ、あのドラマ出てからなんかおかしくなったんだよな、あの人ね。お笑いから外れちゃってね、あの人ね。男女引きに出た以降ね、そう。ドラマ出たらね、調子づいてね。まあまあ、まあ、いろんなコメントがあったから、でもやっぱいなくてもいいよね、僕は人いないからね、十分だ。いろんな人がいたからね、結局、ああいう必要ないや、自分でやった方がいいよね。いろんなコメントでいろいろ書いてくる人がいたからさ、やったけどさ、そうするといろいろ問題あるよ、自分でやった方がいいから、もう大したことないよ、ほとんど女性は。女性大したことないじゃない、ほとんど。まあ、人と付き合ったことないかな。ソープではどうだろう。うるさい作られちゃうの、ゴムつけて。ソープはさ、女の子がゴムつけてくれるんだよ。たまんないよね、あれもね。いいよね、ソープはさ。そう、ゴムつけてくれるんで、あれたまんない、あれね。でもソープランドはいいよな、あれ。夢のような世界だ、ほんと。
サンフランザで体験できることも絶対現実じゃありえないからな。あ、くまちゃんどうもね。今日遅くなったんで待ちだからです。そもそも共同配信者いませんよ。コメントめ、そんなにないよ。この一人でやってんのに。角海は来たら来たい。まあ、機会がないんだよね。以前大塚に住んでたからさ。あれだったら大塚だったら大塚駅も池袋駅もさ、駅近辺に角海老のあったけどね、この辺間違いないからね、近いないからね。そう、以前はそうよ、大塚6丁目にいたからさ、池袋とか大塚の駅歩いて2、30分だったのかな。そうそう、その辺はなんだね、どちらもね、池袋も大塚も角海老のがあったからね。でも大塚もだいぶ変わっちゃったね、駅にいた頃ね、今。ね。池袋もそうだけど、だいぶ変わっちゃったあれ。あれ、サンシャインのところがなんかさ、再開発されて、ビルされちゃったしね、あそこね。昔、大正軒あったとこね。随分変わっちゃったね、大正軒あったとこね。まあ、僕が大塚にいた頃の大正軒の周りはさ、本当に、ね。再開発巻きみたいな感じだったんだ、あの頃。留守電が公衆って言うんだし、向こうはね、公衆って。ウグイス谷って、高級ってウグイス谷からさ、離れてあそこなんだよ、あれ。吉原ね、吉原なんだ。吉原って駅から遠いからね、ウグイス谷からタクシーとかなんだよな、あれ。絶対ないよ。本当わけない、そんな。デリヘルしないよ。そういうこと配信しないよ。配信なんかするわけないじゃんね、風俗なんか。一人楽しむよ。風俗はいいよ、考えたら。お金に余裕がある人には行けばいいよ。場所からあってもおかしくないね、吉原ね。荒川区と台東区の間だもんな、そこで。あってもおかしくないね、吉原が。あの辺はね。忘れてない、これ飲んだら食べよう。安心できないよね。海外来る今、個室はできるかもね、完全個室あるからね。じゃあ、もう今日はね、これ担々麺。後入れの担々麺です。もう入れた。日清の麺職人。後入れの担々麺。いいね。担々麺だってどこも後入れだよね、あれ。小さい細長いのそうだもんね。辛いのはさ、グルメシティでさ、飛ばしてるんだ、これ。この麺職人。今日はね、おろしたての箸。おろしたてだ。おろしたての、おろしたての割り箸。おー、うまそう。今日は日清三担麺です。ノーフライだが生麺タイプだ。久々だ、こういうの。ね、これ、麺職人生麺パイプだから。たまには本格的。やっぱ本格的ね、これね。いや、まあ100円、110円ぐらいだけどさ。あれ、細長いのに比べると本格的。麺の量もこれ 100g あるからね、これね。いつもよりちょっと多め。
あ、ふるさと納税ね。ヤフーショッピングであったんだけど、買ったやふるさと納税で買ってみたら、まあ、わからないけど、勝浦のね、やつでね、なんだっけ、サバのやつ買った、サバ、塩サバのやつ、買った、1万円分のやつ、まあ、そうかないで、楽しみ、塩サバ。1万円だったっけ、買った先月だっけ、塩サバ楽しみ、塩サバ20キロぐらいって書いてあったのが楽しみ、どんぐらいの量かな、ね、塩サバ20キロってかなり結構あると思う、で、まあ、焼き肉の方に届くように注文したんでね、塩サバ、いつかまた、だから焼き肉の家で塩サバ焼いてるときは、それ、ヤフーショッピングで、なんだっけ、ふるさと納税で注文したやつ。楽しみ。塩サバ。塩サバ焼いてもうめえもんな、あれな。塩サバ。できるよ。やっぱ女の子との思い出ね。ケンジタイムってわかんない。娘さんを僕にくださいか。団長さんに言うせけど、それね。娘さんを僕にくださいっていうのはさ、団長さんに言うせけどね、それね。娘さんを僕にください。そうでしょうね。勝彦さんが一回団長に言うせけど、それ。くれないと思うけど。 あんだけ。わあ、うまい。このか。娘さんを僕にください。それを思うようになるのは避けないと。あの頃はこれでおしまい。みんな可愛いじゃん、ソープ場の子って。いいスタイルしてるよ。いいな。いい思い出。まあ、20代の時とか、もう今最近行ってないけどさ、20代の時。20代の時に行ったんだよね、僕。20代の時からもう何年も、かなり前、30年ですか、25、6年前か。巻き上げて行ってないもんだって。また大塚に住んでる時でも行ったの。網走も行ってんだね。競技シェアじゃないよ。僕、普通の女性がいいよ。競技シェアやったらマイクロ・ジャクソンとかで有名ね。マイクロ・ジャクソンとか、ね。あれ、ジャニーズ事務所の元社長のあの人ね。よくメディアに書いてるもんね、あの2人がそうでしょ。少年が好きなんでしょ、あれね。そういう余裕ない。だってキャンプに行く目的だもん、今回。京都って言ってもさ、京都府以内にあるってことでさ、別に京都でも本当、奈良寄りの山の中だからさ、あれ。今回、あれ、笠置キャンプ場って。京都のメインはさ、あれ、名古屋からさ、東海道線でさ、岐阜滋賀といって京都駅行ったの辺でしょ？京都の繁華街行って。で、この間って笠置キャンプ場はさ、名古屋からさ、三重行って、三重とか奈良の方行く関西本線だからさ、繁華街とは別なんだ、あれね。
目の開いて、うん、でもよかった今回笠置キャンプ場行ってさ、京都とか大阪駅行くときはさ、あれ上のね、あれ名古屋から岐阜とか滋賀の途方を取ってあのルートしかなかったから、うん、名古屋から三重から行く関西本線乗ったことなかったんでね、いい機会だったね、うん、今東海道新幹線があるからね、スワップ行こうと思ったきっかけは行きたかったね、幼い頃は行きたかったからね、うん、うまい、担々麺はいいね、うん、うまい、うまい、うまいね、山でもやっぱこれ このタイプで麺がカップでかいからね、山は大変だよな、だって担々麺ってさ、スープってラー油系なんだよね、これ。ごま風味でね。うん、ごまとラー油入れれば大抵のもんうまいよね、うん。ごまの風味とラー油の風味でね。大抵はそれでうまいんだよ。ごま油とかラー油。マルタンは年食ってたからさ、僕は気持ちがいかなかった。マルタンは僕は年上だもん、マルタン。やっぱ、せめて同年代か、な、同年代。矢川さんってあんま青空はやんないんだな、うん、仕事で山には行くけどね、普段は行かないんだ、ね、今回焚き火やんなかった、焚き火やる場合でもか笠置キャンプ場はいい、うん、どこのキャンプ場もそうだけど、あそこのキャンプ場もね、うん、笠置の近くでキャンマシ売ってるからね、うん、あ、そのぐらいになるね、若い子がいいよ、僕金目当て飲まれた、うん、あの女はひどいよ、ほんと絶対金目当てだ、私が言わねえもん、丸太って絶対ありありだ、金目当てって、あの女は、
話題は合う、大丈夫。話題は別にどうってことないもん、話題なんて。合わなければ流せばいいんだもん、若いことは。若い子の方も分かってるよね。若いから、一番若いから、体目当てだって。それでいいんだもん、最初から。分かってんの、若い子の方も。和田なんかそういうもん。ああ、国川さんどうもね。じゃあ、お仕事遅くなったんで、待ちだからです。今日はこれ、日清のね、このちょっと高めの、のフライタイプの麺職人。麺職人を美味しくいただきました。うまかった。担々麺、うま。Z 世代で何？よくラジオ Z 世代知ってるよね。 Z 今ラジオでよく言ってるの、 Z 世代って。 Z 世代ってさ、今に20代の人のことでしょ、 Z 世代って。ね、合ってるよね。今20代の人のことだよね、Z 世代って。まあ、平成生まれの人。ね。それ合ってる、僕の考え、Z 世代って。ね、昭和を知らない世代ね、Z 世代。まあ、平成生まれたって、もう、平成もう30年経ってからね。そうでしょ、Z 世代って。ああ、合ってるか、そうだ。昭和を知らない世代。小学校完全に終わってから生まれても、もう社会人なんだよね。ボタンちゃんかわいい。ボタンちゃんだ、あれ。炭治郎の娘。かわいいな。やっぱ、親がいい顔だもんな、あれ。たけさんどうも。今日仕事遅くなったんで、待ちだから。って言っても、もう終わるけどね。昭和47年。有名人で言うとさ、日本ハムの監督とかと同い年、ね、とか、貴乃花とか、あの辺の世代ね。もう4月生まれで、もうとっくに51歳になってる。4月生まれなんでね。かわいいね、ボタンちゃんね。まあ。あれ、父親が結構かっこいいもんね、顔がね。お父さんそっくりで。かわいい。昨日あたり、團十郎、お父さんの團十郎ね、親バカコメントのね。でも、父親だもんな、娘がかわいいのは当たり前だよな。親バカだよな。親バカなのはしょうがない。ね。可愛い女の子いいんだもんな。あの可愛いよね、ボタンちゃんね。まあ歌舞伎界はそうよね。男の子は歌舞伎だけど、みんな、中村玉緒さんもそうだもん、あれ。もう、認知症でなってて、あったけど、あの人、中村玉緒さんも、あの、歌舞伎の異議もあれだから、でもあれ、女の子だから、ね、芸能界で、ああいうやつね。だから大久保とかわかんない、意味わかんない。誰それ読んでるの。あっちしのぶ、どっちでもいいです、僕。若いあなたならどっちでもいいんで、基本。若い子のあなたなら何でもいいんですね。結局男ってそういうもんよ。若ければいいんだよね。でもさすが眞子さまのね、結婚相手。ほんとお父さん似てんもんな、あれね。やっぱ女の子、お父さんが理想の相手ってよくわかるよね、あれ眞子さま見てるとさ。眞子さまの結婚相手のね、あの人ね。お父さん似てんもんね、あれ。ね。あれ眞子さまとかってさ、ほんと。世間知らないからさ、やっぱお父さんが理想の男性なんだなってわかる。似てるよね、あれね。小室さんだっけ、ほんとお父さん。そっくりだよね、あれ、はず。
ココさんは可愛いな。でも若い子はみんな可愛い。若い子も。アイコさんも可愛いもんね。アイコさんも。女性は若いうちだけだよね。可愛いのはさ。ボタンちゃん、かわいい。じゃあ、今日はこれで終わるんでありがとう。今日は遅く、仕事で遅くなったんで、待ちながらね。まあ、今夜はこの辺でおやすみなさい。歌は、またね、待ちの時歌うからね。美香さんありがとう。美香さん、ね、どうもね。もう今度、待ちの時ね、またおやすみなさい。私は今日早く、今日はね、町屋でも早く中華で食うときも、散々飲んでも2時間かな。あと朝起きて仕事行って、またね、ありがとうね。ではまた、今日はまた明日ね。今日も明日からでした。